so a little bumblebee. さあ、今日はパスタを作りましょう。ナーラカルボ作ろうかなと思ってます。昔よく食べたの。昔ハマったの。ちょっと細いんだけど、もうちょっと太いのがいいのかなと思うんだけど、カルボとかに。なのでまずは、ガーリック一かけ。この人誰なの、これ。落合さん。落合さんが作った。落合さんが作ったんじゃないんだ。スペイン産のニンニクらしいです。誰この人、もう知らないんだけど。もしかして有名。スライスね。どのぐらい使う。全部使っちゃおうか。これをオリーブオイルでゆっくり炒めます。オリーブオイラー、ゆっくりね、弱火で香りを移していきましょう。ニンニク多いな。めっちゃ弱火ね。その間にどうしようか。ベーコンを切ろうね。ベーコンどのぐらいだ。2枚ぐらい。1枚でも十分だよな。1人分しか作んないから。2枚ぐらい使っとくか。一応ベーコンのいい香りがするぜ。ベーコンはこれぐらいか。こんな感じでいいか。ベーコンのいい香りする。ちょっとこれ止めた。これあれ、つけっぱなしだ。止めて。ちょっとベーコン多いな。一人分だからこの半分ぐらいでいいよね。ちょっとガーリックがもういい感じなんで、じゃあニンニクを取り出していきます。これ食べる人は食べて、後で。じゃあ、さっきのベーコン、そのまま炒めていきます。カリカリになるまでね。日本のベーコンはね、多分ね、向こうの人に言わせたらね、ベーコンじゃないって言うと思う。あっちにゃ。
わけ。もういいかな。もういいや。ちょっと焦ぐわ。今火止めちゃった。ちょっとね。余分な油だけ取っておきましょう。あんまりギドギドしてると良くないでしょ。こんぐらい、こんぐらい取った。わかんねえっつうのね。それではこれはこのままにして、ナーラカルボのソースを作ろうか。まずは卵1個ね。で、生クリーム使うんだけど、これ日本のカルボナーラだから、本場の人がね、イタリアの人が見たらちょっと怒るかもね。叱られちゃうかもしれない。昔あのクッキングウィズドッグさんがナポリタンの動画でイタリア人に結構怒られたらしいよ。怒られたっていうか、なんだこれはって結構言われてたらしい。パスタにケチャップなんて使わないんだ、なんかそんなこと言われてたらしい。生クリームはね、どんぐらい、わかんない、どんぐらいでいいべ。適当です。あとどんだっけ、パルメザン、パルメザン、あ、パルメザンないかも。パルメザンって持ってなかったっけ。あった、これね、緑のやつ、パルメザン。これを適当で、まあこんぐらいね。これを混ぜます。これでソースは完成。あ、パスタ茹でるの忘れてた。パスタを茹でる。こっちあら、こっちでね、こっちで茹でるね。塩ね、見える？今塩入れたよ。パスタ用の鍋がないからね、ちょっとあれなんだよな。これだとね、鍋が浅くて、あ、なんか色が変わってる。これなんだ、これ酸化してんの、酸化なんかすんの。なんか色が変わってんのが何本かあるよ。え、ちょっと待って、ちょっと待って。うわ、なんか半分に折ればよかった。なんか何本かね、火が直接当たっちゃって。パス
スタを入れていきます。あっち。クレイジーホットパスタを。火をもう止めちゃっていいかな。あんまり火がさ通るとスクランブルエッグになっちゃうじゃん。聞こえる？今しまった。全然気にしなかった。火止めちゃうか。火止めちゃう。火止めたよ今。でさっき作ったナーラカルボソースね、これをちょっと足りないか。素早く手早く手早くやらないとスクランブルエッグになっちゃいそうだ。失敗かこれ。ダメか。ああ大丈夫だ。ギリギリだなこれ。大丈夫そうだね。オッケー、これで完成。終わり。はい、終了。若干スクランブルエッグになってる。で、黒胡椒をね、をかけましょう。あ、あとパセリ。パセリ忘れたわ。ちょっと待って。パセリを、パセリね。これイタリアンパセリだね。なんでもいいけど別に。ガーリックブレッドも作んなきゃいけないな。パセリ好きですか？僕パセリ大好きなんですよ。パセリのこのなんか苦味が結構好き。ちょっと落合さん、落合さん一つもらいます。これ食べて。バター。これを。中に。
マスクでもいいよ。パルメザンもね、これね、これはあれ長澤家さんから教わったガーリックブレッド作り方、これを塗っていくっていうか、パンで焼く。確かこんな作り方だったと思うよ。となんかさ、ほんとなんかど素人がなんか作ってるって感じだよね、ほんとね。まあど素人なんだけどね、いいでしょ、 YouTube っぽくて。これ焼いたらガーリックブレッド、さあ、じゃあ食べましょうか。まずはこのまま食べるか。冷めちゃってるね。いただきます。うんうん、全然美味しいわ。めっちゃナーラカルボしてる。ちょっとやっぱりブラックペッパー入れよう。僕ちょっと多めに、好みなんで。これはタバスコね、必需品ですよ。ちょっとやっぱりあれだな、お店で見るようなやつとは違うけど、味はね、全然いけるよ。ビッグバイト。うん、いや、めっちゃうまい。うん、おいしいね。おいしい。ダブル炭水化物いってみる？ダブル炭水化物。食べ方汚くてごめんなさい。もうちょっと綺麗に作れたら、ちょっとおしゃれな感じで。